しい。スの書き方プロですか？このソースやば。明太マヨソースにして。まずいただきます。
ターな。そう上にかかってるのシーソー。合ってる？急にびっくりするわ。めっちゃ合うやん、シソとこの明太ソース。海苔もな、合いそうやけど、海苔ないからさ、全部使い切ったから、今更変われへんやん。お箸で食べた方が食べやすい疑惑が出てきた。そう？それ。うわーい。美味しいね。シソめっちゃいい感じや。なあ。マッチしてるな、これの組み合わせに。もうね、僕の大好きなポテトまである。やった、どうぞ。うまいわ。バター醤油ポテト。あ、バターがかかってんの？ただな、バターはさ、ちょっとしかもうなかったからさ、なけなしのバターでこれとこれとこれにな、3等分して使って。おいしい。ポテトは太いより細い派やったけど、これは美味しいと思う。おいしい、うまい。もうパクパク進みすぎてた。ポテトもうなくなる。前の教えてもらってん。いいの？バター醤油味。コメントで。そういうことな。めっちゃ美味しいよな。また有益な情報を。ありがとうございます。しかもさ、ポテト揚げるときってな、もうめっちゃ飛び跳ねるやん。特に最初入れるとき、ほんまに怖くて恐怖やってさ、それでポテト揚げるのちょっと嫌いやってやんか。あっちゃー言ってるからもんな。びっくりするときはもう。角度しながらなやってんけど、一切飛び跳ねへんかって。そうやってバターと醤油のおかげってこと？違うだけなんす。このポテトがそういう跳ねにくいポテトってことかな。ちゃうねんって教えてもらって、それも。冷たい油のままいつもな、180とか170度とかな、高温にしてからポテト揚げててんけど、もうそれやったら入れ始めんときジュワーってなってバチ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 ってなんねやんか。なんか冷たい油でそこにポテト入れて、やったら安全ですよって教えすげえ。おかげでやけどせんとな、ありがたい。おかげでポテトが食べれるようになりました。よし、カプレで食べよう。真ん中に置く形式。うわ鳥皿。ちょっとさ、鶏肉いか思って。そういうこと。なかなか手が伸びてなかったな。これは美味しそう。うまそう。これちょっとこれつけたら美味しいんじゃん。でもまずは素材の味を楽しめばよかった。アレンジは後からや。これ鳥皿必要やったかも。いける？うまい。おいしい。一個一個がボリュームあって嬉しいなこれ。何？まさかの一口。一口サイズに切ってくれてるんちゃうの？びっくりした。私が必死にさ、トマトの汁垂れへんようにな、頑張って食べて、パッて見たらばっくりとりなるって。食べやすいように一口サイズに切ってくれてるんや思うけど。今日入るな。どうやった？明太子。うまいよ。さらに美味しい。もうこの状態ですでに100点なんだけど、これを乗せることによって120点になるんですね。創作やな。美味しいね。美味しいけど、文句言ってます。そのまま素材の味で食べ
思ったのはトマトなしでこのチーズの上に乗せてそれだけやったらめっちゃ美味しいかも。怒った新発見した思ったな。やったらない方がいいオムライスはもう味いけすぎて何でマジいけてめっちゃいけてるってこと？シソと一緒に食べるのがめっちゃ美味しい。あれやったな、髪の毛切ったん気づいてもらっとって嬉しかったよく見てはりますな久しぶりにな、結構バッサリ切ったわ。正直なこと言っていい？めっちゃ似合ってるびっくりするやん、そんな言い方したらさあんま似合ってないでの言い方やった結構伸びてたからな、早く言いたいな思いながらなかなか泣いてなかったからめっちゃ久しぶりやったんじゃん。そうごちそうさまでした。満足じゃめっちゃ美味しかったな、明太マヨソース。美味しかったな。明太マヨソース最高気に入ってるやん。大好きやった。また作ってください明太子とマヨネーズ混ぜとかってでもあれ何でも合うよな、どんな料理にでも多分合うよ